早弁です。今日は沖縄県のね、嘉手納港に来ておりますね。こちらですね。ここから今日は船に乗って釣りに行こうと思います。トローリングではなくてね、グル君のサビ釣りを中心にやっていくことになりそうです。この後行ってきます。本日お世話になるのはこちら海洋丸さんですね。店長さんむっちゃいい人ですね。この後出港になります。出港ですね。流れてます。潮がこういう風に流れてますので、どちらかというと不利ですね。今35、7、8、40、今44ぐらいのところやってます。私はい、3ぐらいのところに上げてます。推進ですね。まあ有利です。私も一旦上げてコマセをちょっと足
します。上げるんだったら同じタイミングで上げて同じタイミングで落とした方がいいと思うんで。来ました。抜けたか。あ、いや、来てる来てる。結構引くな。ドラゴンも出るし。あれ抜けたかな。抜けたっぽいな。いや、抜けました多分。逃げられました。口が切れたのかな。うん、口切れかもしれない。あれ？だけど、あ、だから一匹だけ。あ、だから下が切られてます。仕掛けの。なんか食われてますね、グル君が。何かにでかいのに食われたって感じみたいです。来ました。43メートル。あ、またなんかすげえドラグが出る。あれ抜けたかな今の。抜けたっぽいですね。結構口が柔らかくって切れちゃうのかな。
らなかったな。来ましたね。あ、やっぱドラグ閉めた方がいい、うん、ドラグ閉めた方が良かったな。確かにあんまり出ないからスムーズに上がってくる。あれだけどちょっと軽くなったか。あれはまだいるよな。当たったんだけどな。いや小さく当たったんですけど乗らんねえです。そうですね、うん、そこから1メートルぐらいですね。いいですか、それともある程度切ってる場合もありますかね。ありますね、どちらも。ああ、あるか。そっか、もうちょいそこをしっから外した方がいいのかな。もうでもベタベタにつけた方がよく食うこともあります。ああ、そうですね、うん、10メートルぐらい浮かした方が食うこともあります。ああ、本当ですか。その日のこのグリコンたちのどの層にいるやつが食うかっていう。なるほど、探ってみないとか。さっきまではそこの方で当たりがあったのが全然なくなったんで、ちょっと棚変えた方がいいんですかね。なるほど、なるほど。去年なんで、あのどの高さのポイントに行っても15メートルでしか釣れなかった。なるほど。シングル君が見えるぐらい。なるほど、なるほど。じゃあちょっと棚変えてみるか。まあ、今年もそんな15メートルまで上がらない。了解です、わかりました。
なんか当たりがいつもと違うなと思いました。これ、あるんで。あ、了解です。いい感じの。すげえ。うん。引きとか当たりがちょっと違いました。